夜は好きだろうか、時間帯に好き嫌いってなんだって話だが。俺は、昼よりも夜の方が好きだ。夜は、心を落ち着かせてくれる。夜は、昼間よりも暗くて、でも、明るい。夜は、俺を一人にしてくれる。だから俺は、夜の方が好きだ。深夜の時間、俺は一人、街を歩き始める。もはや俺の日課になってしまった、この夜の散歩。この時間は、心を落ち着かせることができるとき、普段とは違う世界を見ることができるとき、そして、何とも言えない安心感に包まれるとき、なぜかはわからないが、俺はこの時間、夜の散歩の時間が気に入っていた。未だに俺も何が楽しいのかはっきりしないが。俺の散歩はいつも数時間単位で続く。そしていつもこの公園に終着する。街の中心部にある一番広い公園。いつも通りに自販機で缶コーヒーを一つ買うと、近くにあるベンチに座ってコーヒーをすすり始める。そろそろだろうか。腕時計を確認する。時刻は午前5時を少し回った頃。俺はベンチから向かいの空を見る。うっすらと夜の紺色に橙色が混ざり始め、そしてだんだんといつもの青空に変わっていく。俺は夜が好きだ。夜は、心を落ち着かせてくれる。夜は、昼間よりも暗くて、でも、明るい。夜は、俺を一人にしてくれる。そして、夜が明けるとき、また頑張ろうと思える。だから俺は、夜が好きだ。俺はベンチから立ち上がると、空き缶をゴミ箱に捨てて、朝日を受けながら帰路に着いた。また、今日がいい日になると信じて。